白浜町の引川沿いを走る南紀引川リバーサイドマラソンが今日開かれ、秋空の下、多くのランナーが汗を流しました。今日白浜町引きの町立引き小学校のグラウンドでは、大会に先立って開会式が行われました。地元のチアリーディングチームがパフォーマンスを披露した後、白浜町の大江康弘町長やロンドンオリンピック女子マラソン日本代表で大会招待選手の木崎涼子さんらが挨拶し、選手らを激励しました。この大会はマラソンを通じて地域を活性化させようと始まったもので、32回目を迎えた今年は地元白浜町や田辺市を中心に、東京や神奈川、徳島など全国からおよそ800人が参加しました。競技はハーフマラソンや子どもと保護者がペアになって走るものなど5つの部門で行われ、参加した人たちは沿道からの声援を受けながら、秋空の下、ゴールを目指して汗を流していました。